オートボルタはブルキナファソのかつての国名である。オートボルタとはボルタ川上流を意味し、国土にはボルタ川の上流地域が含まれている。ボルタ川は黒ボルタ、白ボルタ、赤ボルタに分かれている。この地域はかつては行政的にはコートジボワール植民地の一部であったが、1919年3月1日にオートボルタ植民地として、 単独の植民地となった。しかし9月5日にオートボルタは分割され、コートジボワール、フランス領スーダン及びニジェールの一部となる。1947年9月4日に元の境界線にてオートボルタ植民地が再設置される。1958年12月11日にフランス領アフリカ共同体の自治共和国の一つとして独自の政府が設置される。 1960年8月5日に完全独立。1984年8月4日に当時の国家元首であったトーマスさんからによって国名が変更された。オートボルタの国旗についてはオートボルタの国旗を参照。オートボルタ内からガーナへと流れるボルタ側。ありがとうございます。